福岡来る人必見。キャンピングカーで寝れるグランピング？心躍るグランピング施設に来たよ。超広々としてて、家族での宿泊にもってこい。他にも階段を登ると、一面が見渡せる超優雅な景色が見れるよ。大人数のパーティーにもってこいの大きな部屋だね。こんな風に焚き火もあってキャンプも楽しめるよ。そして一番は、キャンピングカーにも泊まれること。中はめっちゃおしゃれで、車の中ってこと忘れちゃう。そんなここは、飯塚市にあるザ・リトリートさん。どれが一番良かったかな？コメントで教えてね。